たよさあ山根よしあらよっしゃあらよしさあめっちゃ元気お、なんかかかった。なんだこれあれエビ釣りよっしゃー小さい目ん玉クッキングしちゃった
すごい出方した。豆いいよ豆。いたいた。小さい。こんなに大きいのね。柔らかい。ヤマメ。よし。